New game。 音量がちっちゃいね、ちょっと。これはローグライトですね。音声。いや、これは余裕でいけるな。うん。よし。将軍対決行動できるのは、まあ実際戦闘が始まってからでいいね。稲妻、新しい技いきましょう。向かう放浪せし者、はい、前進進みましょう。はい、おなじみのこういうマップです。まず戦闘に向かいましょう。ドゥン。はいはい、このゲームできることは、右に進む、左に進む、方向転換する、攻撃をセットする、攻撃をするです。で、例えばこの技はセットすると、やめたセットすると1ターン、敵も1ターン分進みます。このマークはちょっと自分に聞こえている音楽が大きいです。ちょっと待ってくださいね。私に聞こえている音楽がちょっと大きすぎるので上げるんですが、配信の方は音が聞こえないぐらいになりそうなので、じゃあ変えます。ちょっとちっちゃいかな、申し訳ない。私は耳が若干過敏なので、あんまり大きい音は苦手でね。はい、今ね、弓を装備しまして、これを実行します。実行する方法忘れた。コントロール、コントロール、あれ?どうやってやるんだっけ、実行。下だっけ?あ、違う。すみません。あれ?あ、右クリックだ。はい、今技を使いました。で、下にね、この攻撃の下に5個ぐらい爪マークみたいなのがあるんですけど、で、5ターン経ったらまた使えるようになりますっていうやつ。あ、いいと思います。ありがとうございます。で、ここに書いてあるのが2の攻撃力を持っていて、これはね、これ記憶するしかないのかな?説明モードに切り替え。説明が見られるんだね。これは私覚えてるんですが、左右のマスに2の攻撃を当てるっていうやつです。だから、後ろ向いた状態でも2の攻撃を当てることができるんですが、この人の体力3だからな。まあでも使うか、一回。攻撃する。で、相手も同じようにこういう攻撃を持ってまして、この人は今自分の前方一マスに2のダメージを与える攻撃をセットしています。ただ一回ターン待つと、はい、これ今構えてる状態で、この人は攻撃どうせここの糸マス前のとこしか攻撃できないんで、ちょっと避けてあげればもう大丈夫。はい、これで説明終了。あ、なんか来たね。こういう時はですね、左右攻撃入れた後にさらに弓攻撃を入れることで、いりませんでした、弓攻撃いりませんでした近づいてきたので、この左右攻撃だけで倒せてしまうんですが、セット外すのってターン使うんだっけな、ちょっと怖いんでこのまんまいきます。こう2つセットした場合は1ターンで、はいはいって2回攻撃してくれるんで、セットが結構重要になってきます。で、さらにね、この攻撃してこようとしてる人に向かってポンっていくと、はい、場所を入れ替えることもできるので、で便利です。で、2のダメージを与えても倒せないんだよな。あ、で、次、ウェーブ4になったら、
新しい敵が出ますね。ちょっと一旦待って。あー、オッケー。この人近づいてこないかな。ここ入れて、ここ移動して避けて、さらに、あの人近づいてこないかな。まあいっか。この状態で実行したら、後ろのこの人を倒した後に弓でペッてこの人を攻撃してくれます。えい、はい、うん、こういうのをね繰り返していくゲームですね。ほい、待つ、来るがいい、うん、避ける、はい。お、近づいてくるのでこの左右両方やるやつ、えい、気持ちいいね、コンボ、うん。将軍格助です。朝日が昇るまでが勝負。ほどほどにします。いや楽しいもんね、一個一個ちゃんと説明したいもんな。さっきよりちょっと音大きいそれのいいと思います。ありがとうございます。耳が過敏、しかも今日はちょっと頭痛が出ているので過敏になってます。耳に鼻が刺してある。ギャグだな、その見た目で。1試合あと、戦いの後に新しい技を手に入れることができます。前にいる1人目の敵を引っ張ってくる。あー、これはちょっとこれと相性がいいね。で、槍は前2つのマスを攻撃、貫通攻撃ですね。私貫通攻撃魅力感じちゃうな、感じちゃうな。はい、槍にします。このゲームは多分ね、デッキ圧縮とかの必要はないんじゃないかなって思ってます。まず左右攻撃して、あの人に弓を当てて、でとりあえず一旦この2人だけ倒そうかな。はい、トントン、はい。で、この人は一マス分の攻撃をしてこようとしている。とりあえず槍設定して、はい。はい、こっち行って、次のウェーブでなんか敵が出てくるので、ちょっと期待してここに溜めて、よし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 。OK。はい。これで、まず槍で貫通二人攻撃して、さらに、この両左右攻撃で、3コンボいけますね。はい、ドン、はい、オッケー。一旦内に敵を3体倒す、ミッションクリアです。とりあえず弓でただただ撃とう。はい、この人すっごい突っ込んでくるの、これ好きじゃない。あー、前に突撃し当たった敵最初の1体を攻撃する、これはもう避けようがないですね。全体凍結のアイテムを持っていたりもします。で、結構敵ねポロポロアイテム落とすんで、使っちゃってもいいかもな。3ターン凍結させて1ダメージも受けたくないという気持ちでやります。さらに貫通までやっちゃって、はい、ドン、1個でよかったね、貫通だけでよかったですね、さっきので。弓矢がもう溜まっているので、そうだな、あっちを倒そう。うん、近づいてくる、準備する。あーっと、こういう時はですね、こう言ってあげたら、はい、同士打ちさせることができますね、便利。ちなみに外すのって、あ、外すのはターン使わないんだね。あ、しまった、検証で失敗しました。はい、こっち向こうとしている、この人が突っ込んでくるのは、あ、隅っこにはいけないんだっけ。はい、一旦この人は倒そう、先に、うん、食らう前に。はい、こっち向いて、はい、こっち行って、で、はい、弓、これ両方、はい、
あれ馬食を体ってひょっとしてセットしてる時じゃできないのかな。そこら辺はあんまり把握できてないです。やった、説明ナイスって言われた。貫通ナイスもやれてる。で、このマイナス 2CD、 これ多分大事だと思います。このね、下のちょんちょんちょんが CD です。便利なやつを CD 下げるといいんじゃないかなと勝手に思っています。ボールおせし者 VS 突撃大将大輔。大輔が来ましたね。行動タイルと特殊能力の CD を回復するポーションを持ってます。突撃大将か。寄ってって、敵が動くの待とうか。ドン。はい。あ、突撃してこないじゃん。はい。あ、これで突撃してくるな。ドン。あ、さらに入れるのか。はい。突撃攻撃をしてくるね。ドン。はい、さよなら。オッケー。はい。攻撃。攻撃。はい、一旦待って。移動して。いたー！前後攻撃であることを忘れていたね。三連撃だ！で、と、や！オッケー。ちょっと待ってよ。あ、移動には4ターン必要なんだ。知らなかった、それ。うぅ！甘んじて受け入れよう。あだー。なるほど。あ、それ。それ今まで把握してなかったな。それは知れてよかった、今。なるほど。はい。はい、移動して。ひっくり返って、はい、いかんやったな。遠くの攻撃、あ、やば。えい。あの人は今敵を呼ぼうとしています。あ、これ貫通でいけるね。はい、よーし。さらにコンボも稼げました。こんばんは、いらっしゃい。次のレベルアップはプラス1ダメージプラスのプラス 1CD ですね。この前後攻撃鍛えていこうかな。 CD 下げてるし、1個上がったって大したことないでしょう。レベル上限解放と守衛ショップ、呪術アップグレードと電波ショップ、これちょっといまいちわかんないんですよね。レベル上限解放はわかります。レベル上限っていうのはね、この技の上に、なんか、粒がついてると思うんですけど、さっきの CD マイナスとか攻撃力アップみたいな、あれをやることで、この粒がね、黄色くなってるんで、これはあと1回しか強化できませんよっていう状態です。その粒を一つ上げることによって、もう同じものをひたすら鍛えることができるっていうやつですね。この強化ショップ、レベル上限解放っていうやつは。どうなんだろうな。このゲーム、デッキ圧縮とか関係ないと思うから。そうなんですよ。一つをひたすら育て続けるっていうのはありなんですよね。他のデッキ構築型のやつだったら、一つのやつ上げまくってもそのカードが来なかったらあんま強くないっていうのあるけど、そういうわけじゃないからね。でもこの電波ショップって個人的に行ったことないから行かせてください。電波プラス CD 二連撃。あ、連波って連撃ですか。で、回復ポーションもらいました。飲んじゃい。なんじゃい、回復。で、連覇コイン。連続で敵を倒した際に敵の落とすコインが増える。あー、取っとこっか？うん。で、あー、20円なくなっちゃったから、連覇、うわー！
連覇取れなくなっちゃった。2回攻撃ってなかなかだと思うんだけど、残念でした。先の方までは見れないんだね、このゲーム。こんばんは、ナイス。一つの技を極めていくのって武士っぽいですね。いいですよね。かっこいいですよね。で、この人は突撃してくるので、お、多分突撃してくるでしょ？はい。ここら辺とにかく、受けてって、ポンってやったら敵同士でやってくれるんで、近づいて、弓は必要ないね。槍だけで貫通でいけます。えんや、うん。3ダメージ、2ダメージで1回、単純に攻撃、あ、連覇を考えてなかったな。2、近づいて、後ろに下がって、避けて、なんか来たねー。わっ、よし、攻撃させて、2のダメージ、4のダメージで、とりあえずこの人だけ倒します。で、3ダメージを、ほい、発生させるように。あー、もう後ろに下がることはできない。あー、しまったー。いだー、しまったー。あの人近づいてくるね。しゃ、私は連覇狙いの将軍です。よし、うん。お、どっちにしようかな。逆方向突進、後ろに突撃し当たった最初の敵を一人攻撃する。ノックバックパンチ、前のマスを攻撃し敵を最も速い遠い距離まで飛ばす。線路上にいる他の敵に衝突ダメージを与える。悩むなぁ。逆方向突進いこうかなぁ。まあ避ける意味でも使えるよね、これはね。はい、そういうことですね。まず逆方向突進を使って、さらに弓矢を飛ばすことでなんかいい感じになるっていう。はい、これでね、移動を使わずにやれるっていうことですね。はい、やられる前にやれ。はい、あー、これはどうしようもない、これはどうしようもない。痛い。はい、あー、来るね。これもさっきの応用ですね。逆方向突進、弓、よし。この人たちは槍なんだよね。槍なんだよな。やばいな。来るでしょう。冷却剤使っちゃおうかな。さよなら。あ、さよならできないの？しまった。無駄にした。ダメージ食らっちゃうよ。嘘だ。さあ、一気にやっちゃえ。トントンタン。あ、やれなかった。ちょっと辛くなってきた。あー、まずいぞ。はい、逆方向突進、はい、トン。うん、ちょっと苦しくなってきました。あ、 CD 下げられるの？ちょっとなー、やり遠距離攻撃が鍛えたいです。よし、ちょっと体力が4しかない。毒が大将、岩尾。前やった時はもっとポーション落ちたんだけどな。
どうしよっかな。この人の攻撃はあんまりわかんないな。あ、氷属性無効、聖なる滝を守る無情な戦士。とりあえず弓でも飛ばそうかな。あ、仲間呼ぶ感じの人ね。はいはいはい、セットするだけセットしておきましょう。はい、逆方向突進からの攻撃でいきましょうか。あ、でもそしたら食らうんだよな。はいはい、やる気にだけさせる。はい、で逆方向突進、違う違う違う、逆方向突進からのくるりいきましょう。逆方くるり、やる気満々。へへへへ、敵、仲間のボスを攻撃するかい。で、串刺しは前後2マス先の敵を攻撃なので、今いる場所に出てくるっていう感じですね。こういう時は、はい。どっちに行こうかな。近づいてしまえば大丈夫。槍、はい。一回逃げる。あ、いいね。仲間にばかりやられてかわいそうにな、岩尾くん。はい、あれ、おやひどい、せーい、おやは、気持ちいいの。はい、おい、かわいそうに岩尾くん。ひたすら仲間につつかれて。ちょっとね、かわいそうにな。部下の育成をもっとちゃんとしておくべきだったな、岩尾くん。ああ。お、これはこの CD 上がらずに。ただ単純にプラス1ダメージ。これは魅力的ですね。逆方向突進をプラス1ダメージしちゃおうかな。レベルアップ。よし。岩尾くん煽りまくっちゃった。ダメージアップグレード。いいね。バトルショップ。な、CD アップグレードも魅力的だよね。もうさっき連覇ショップは知ったので、こっちにしようかな。バトルショップを見てみよう。ダメージアップグレードとバトルショップ。お、持ってけ勇敢な。あ、回復ありがとうございます。これは同士打ち、敵がお互いにプラス1のダメージを与える。え、強くない？買う。何これ。あー、さっきの場合は2のダメージが敵に対して、岩尾くんのことを槍の兵士が叩いたら2じゃなくて3を与えるっていう状態になったんだな、これで。得意技じゃん、私の。じゃあプラス1ダメージはさらに逆方向突進を上げるか、槍、逆方向突進からの弓っていうのもなかなか回避攻撃っていう意味では強いよね。どうしよう。逆方向突進あげよっか。はい、よし、前進です。港都市。さあ、弓がいますね。やらしい。先にやります。せい。コンボとか言ってらんないな、これは。ふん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 。はいはい。これは、はい。コンボを狙いたい。ふむ。ふむふむふむ。これは、こう、攻撃、攻撃、一発、あ、違う。敵に入れようとしていた。一発倒しからの弓矢で、後ろの弓矢を倒したい。えいっと、オッケー。
はい、やる気満々、後ろに下がる、よし。君のことは槍でいいかな。お、ちょうどいいところになんか来たな。なんか来たね。この人も近づいてくるでしょ、どうせ。はい、弓も倒せるでしょ、どうせ。来い、来るがいいさ。せんやと、ほいや、はは、気持ちいい、楽しい楽しいぞ、これは。HP3、うん、食らってるから回復しよう。で、ちょっと弓矢厄介だから逆方向突進で倒しそっかな。えい、はい、近づき、うん、前しか攻撃ないできない人にはこうやって、うん、はい、下がり、近づいてくる。あ、違う、近づいてこないな。一回やるかい、この人。うん、セットするだけセットしよっか。はい、ほい、避けて、なんか来たよ。こういう時はまず、いや、一回近づけないな。どうしよっかな。援護攻撃の、援護攻撃のあの人倒したいな。弓準備、援護攻撃、弓準備、あ、3個までしか入れられないのか。援護攻撃、弓、後ろに下がろっか。いや、なんか技順、槍準備してくるな。逆に突進しちゃダメかも。うん、これで一回行こう。ほい、せい、よし。うん、はい、さよなら。はい、近づいたらまたこの人が同士打ちをする。よし、失敗、ボンミスですこれは。はい、あ、間違ったちょっと調子に乗ってるな、これは。ヒップアタック、うん、あれ、大丈夫かな、このくるくるしてないですか、今。くるくるしてるかも。ちょっとお水ついできます。くるくるしてない、内面です。ありがとうございます。大丈夫かな。大丈夫かな。あ、待ってません。あ、ありがとうございます。いや、ちょっとお水を一瞬ついできます。ありがとうございます。戻ってきました。よし、毒、ターン終了時に1ダメージを受ける、3ターン継続プラス 2CD がちょっと厄介だな。お、あ、さらに毒のカードをゲットしてるね。これかな。あ、でも2体に毒当てられたら嬉しい。いや、プラス 2CD か。塗ったけど毒を。あ、やっぱ一瞬しましたよね。大丈夫です。よかった。ありがとうございます。お、こういうのに毒がいいんじゃないかな。えい。あとは、自動的に倒れるな、あの人は。だって、これをつけ、ひっくり返って、後ろ下がって、
いやーダメだ。はい、とりあえず弓を一回行って、ほい、はい、なんか来たね。この人も毒にしたいな。うん、はい、毒にして後ろにバン。はい、さよなら。うん、オッケー。なんか来る。はい、避ける。ひっくり返って、毒で倒れ、弓で倒す。オッケー。うん、毒、ちょっと待って、毒ターンが終わっていませんね。一旦待ち、これを入れ、はい、2か、逃げる。はい、せい。はい、さよなら。オッケーです、オッケーです。毒強い、つけてよかった。うーん、弓撃つ。はい、はい、来るがいい。はい、逃げる。で、回復使っちゃいましょう、これは。うん、盾を一つ、はい、か、ここにあるんで。はい、なんか来るが、避けて、毒装備して、あ、なんか近づいてきたなぁ。やだねー。とりあえずこの人だけ毒にしよう。で、弓つけて、近づいて、撃って倒し、ヒップアタックからの、おっと、逃げて、ヒップアタックからの攻撃で、はい、倒す。いや、なかなかいい調子よ。なんとかやりました。凍結ね。これ何でもかんでもつけてても微妙なのかな。どんどん CD 上がっていくもんね。素早さ消えていくんだよな。いや、これたまにはスキップという選択をしてみようかな。ほい、これが吉と出るか凶と出るか分かりませんね。そうね、ヒップドロップ、弓、あ、いや、これは一回普通に弓、ひっくり返り、槍準備、近づき、避けて、近づき、近づき、槍攻撃、これは避けて、握って、こう、行って、すぐ終わるこれにして、ドン！ぬっ！なんか出てきたな。もうすぐ槍が溜まる。次の槍に期待しよう。槍準備、攻撃して、場所変わって攻撃してもらう。よしよしよし。いいぞ。楽しい。楽しい。楽しい。弓、ヒップドロップ、前後攻撃、おしまい。トン、トン、トン。オッケー。あ、何もできない。お金集め。近づいて。こうやったら、多分前後攻撃できるが、これは、あ、移動できない。盾をつけて、片方は倒せる。はい、うん、これは弓、いや、槍、弓かな。ドン、よいしょ、オッケー。近づいて、いや、これヒップドロップ攻撃でもうやってしまいたい。せいっとい。はい、今は準備の段階。はい、よし、これはヒップドロップ攻撃でいけますね。えいっとい。槍でこの人を攻撃し、ふんふんふん、狙っているが、場所を交代してポーションを拾って、
技に行って、でやっぱヒップドロップ攻撃、ヒップドロップ前後攻撃強い。あ、強い。うん。お、CD 下げるやつ。ありがたい。この槍に入れよう。よし、いいぞ。うわ、双子で来るのずるいと思うな。私はずるいので、全体を中毒にさせます。えい。で、ヒップドロップ攻撃。お得意のヒップドロップ攻撃からの弓。ドン!ドン!ドン!へへ。これ何?前のマス攻撃か。はい。うん。よけー。つけー。攻撃。あー、前後攻撃か。これ、しまったー。食らう。食らっちゃうなー。そういう時はもう気にせず。いや。ここにいたら、あ、よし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 、両方に攻撃が入った。そこ考えてなかった、別に。前後攻撃でやっちゃおうかな。一回ポン。これ何？そう、前に突進し前方にいる敵を抜け、敵後方の最初の空きマスに止まる。はあ、敵後方に空きマスがない場合は使用不可能。はあ、なるほど。あ、動けないんだ今。ちょっとヒップドロップの準備だけしとこう。ここに誰もいなかったらどうするんだい。ああ、そういうことになる。いやー、いやー、食らっちゃうなー、また。あ、ヒップドロップだけした。よしよし、前後に来たな。これはやってやりましょう。とも、あの人たちは今セットするだけなので、ポンポン。あ、倒した。よしよしよし、回復しよう。順調ですよ、回復。呪い、前の時言ったよ。呪われた敵は次のターンで受けるダメージが倍増する。ほー、難しい話だ。あ、無消費。攻撃編成、行動タイルを追加しても。うん。ターン、過ぎないんだな。お尻が強いですよ、この将軍様。かわいい顔して。お尻将軍、ナイスです。チリ将軍だ。でも次のターンでしょ。でも倍増って大事なんだろうね。これさっき敵が使おうとしてきたやつ。あー、これとの相性がいいんだろうな。取ってみるか。さらに攻撃力も上げたらいいかもしれない。よし、腹撃。後ろから敵、ああ、これがいい感じなんだろうな。これがいい感じなんだろうな、さっきのやつと相性が。CD 下げるやつは、どれ下げたいかな。これ下げよっか、じゃあ。えい、よし。うんうん、先に進もう。いいよ。ここまで来てるの初めてだよ。お、かっこいい。なにこれ、なんか人間っぽくないやつが出てきたな。恐れらし、あ、恐れられし爪、真に恐ろすべし、べきもの、恐すべきもの。彼がなぜ将軍に属しているのか誰も知らぬ。あー、怖いの来たな。どうしよっかな。この人がどんな攻撃をしてくるかわかんないけど、うん。あ、君後ろ向いてたのね。もう近づいたら、よし。あ、鍵爪使ってくるのね。先にやってしまいましょう。トン。うん。はい、さよなら。この子はシンプルな弓で倒してしまいたい。
かぎ爪で近づいてこようとしているな。とりあえずこれを準備し、あーやってくるな。ちょっとやだな。ちょっと食らうな。かぎ爪どこまでも飛んでくるでしょうこれ。ですよねー。くっ。セットするだけしてみよう。ひっくり返り。セットするだけしよう。ふんふん。これはお尻攻撃ですね。いや、違うな。こういって、後ろの隙間なかなかできないね、これ。いや、失敗したな。お尻攻撃。間違った！順番間違った。おっと、狂い始めたぞ、私の中が。ちょっと待って。狂い始めたな。これはもう次の準備という意味でこうやってこうやって、うまくいかない。弓矢で近づいて攻撃をとりあえずして避けて、これやってみよっかね。でも次のウェーブ、埋まっちゃった。でもじゃあこれで、これでいけるかな。これで後ろに下がり、前後攻撃して、さらに後ろから攻撃することにより倒せるはず。でこの2マス分の攻撃でこの人までやれるはず。おっしょ、 OK。 後ろ攻撃して、で弓でやりましょう。はい、はい。で狙っておくよ。あと3の攻撃なので先にやる。 OK。 この後ろのはちょっと嫌な予感がするので、場所をひっくり返したいな。一旦この人を単純に、やば。毒にし、ちょっと調子が悪くなってきました。後ろに入り込んで前後攻撃、ちょっと待って、近づいてきちゃったか。はい、はい、後ろに下がるがいい。よし、前後攻撃して、さらに、毒の攻撃を入れることでこの人まで一気に倒してしまいたい。そい、ドン、やす、オッケー、いいね。難しい。プラス1ダメージのプラス 1CD。 配信で記録更新、さすがかくすけさん持ってる。やった。まだ1回しかプレイしてないんですけどね、裏でね。よし、これで弓をちょっと強くしよっかな。レベルアップ。はい、素早い攻撃はこの前後攻撃に任せよう。何これ、早そう。忍び、静かにかつ迅速に、その一手は相手に判断の余地すら与えない。攻撃編成に行動タイルを組み込むことで即座に攻撃する。うわい、やばいの出てきたな。出して、もうやる気満々、もうやる気満々ですね。しかも手裏剣でしょ。これはどうしようもないやつです。
ヒップドロップ、いだー、ヒップドロップ前後攻撃でこの人は倒しましょう。はい、あー、入り込んで、はい、入り込んでの前後攻撃がいけますね。セット、オッケー。この人が近づいてくる。はい、後ろをひっくり返って、あ、ヒップドロップ前後攻撃ですね、これはね。お得意の、お、いいね、いいとこに来てくれましたが、いやらしいのも来ましたね。仕方ないか。あの人近づいてきてくれないかな。うん、この攻撃きますね。はい、ヒップドロップ、何それ何それ、あ、ちょっと待って、知らない、ちょっと待って、それ、あー、攻撃の説明見ずに終わっちゃった。ちょっとまずいぞこれは。ヒップドロップ、うわぁ、ちょっと、ちょっと、早いよ、この人。早いよ。痛いよ。はい、はい。君、最優先で倒さないとな。はい。君はもうどうでもいいもんね。そう。うん。ああ、君か。入り込み、前後攻撃。はい。後ろに下がり、近づいてくる。ヒップ、ヒップオンリー。はい、避けて、攻撃。うん。あ、ところに、ところに忍び込み、前後攻撃。これ。すっと、あー、もうやだやだ、この人早いけど、この人が先か。食らう。よし、倒してもらった。いや、難しくなってきましたよこれは。イップ、はいはい、いやー、辛くなってきた。マイナス 2CD ですか。いやー、ちょっと苦しくなってきた。あー、懐に入り込むやつ。更新、あ、で、レベルアップ。いやー、懐かな。辛いです。お、これ懐に入れそう。隙間があるとすぐ入りたくなる将軍。将軍、どっちでもいい。アイテムくれたね。やばいね。やばいね。後ろにはいけないもんね。食らっちゃうな。まあ、よい。はい。損、オッケー。お、損、はい。この人毒で倒れる。一旦、いや、これ入れるだけ入れとこっか。うん、間違ったね、今。間違ったー、操作間違ったよー。あー、こうしようと思ったのに。はい。はい、近づいて。え、ちょっと待って。ちょっと待ってね。はい。ちょっとそこら辺の回復アイテム欲しいなー。あ、でもまだウェーブ終わらないか。じゃあ。きっと
来ると信じて。あ、ドロップ。苦しくなってきた。倒す。避ける。後ろに入り、ヒップする。後ろヒップ。ヒップドロップ好きね。近づき、近づき、近づき、回復を取り、回復回復。よしよし。で、ヒップアタック。ところに入っての前後攻撃ですね、これは。スイッと、オッケー。はい、弓、やり。はい、弓、やり。うん。あの人近づいてこないかなという期待を胸に。じゃあ、最初にやって、ヒップアタックして、困ったね。鍵爪してくるんだよな。恐怖、あ、呪うか。倍ダメージ与えるやつ。ねえ、それ食らっちゃうんだよな。次で一発でやりたいね。あ、食らっちゃうけど。はい、恐怖使って、はい、こっち行って、懐に入って、3のダメージを与える、避ける、オッケー、うん、難しくなってる、すごく難しい、ヒップ、弓。はい、前後攻撃。ヒップ弓前後攻撃。よし。はぁ、お酒の力は、お薬の力が今効いてるからな、頭痛薬の力がな。敵との距離感近いですね。ヒップアタックしたり、すぐ後ろ取るからな。レベル上限上げられる？これはどれだろうな、ヒップかな。もうヒップに全てがかかっているからね、今回。よし、あ、彫像との戦いだ。うん、彼はかつて人々に尊敬された大将であった。現在彼の魂はこの石像に封印され、石像は彼の新しい体になっていた。あ、不動明山、移動できない召喚の聖域。かつて中心であった彼の魂は今やこの石像の中に宿り、主の意志に永遠に縛られている。うん、回復、枝豆で回復して、どうしようかしらね。この人は多分補助タイプだよね。アタック攻撃、アタック攻撃、弓攻撃、トントントン、なんか呼んだね。うわ、なにこれ、なにこの鎌。2つ先のマスの敵を攻撃する。あー、あんまり近づきたくないですね、これは。これオンリーで、いっぱい、こうやろうかな。で、敵が近づいてきたところに、何あのコンボ。前のマス攻撃。あれ？私まで当たらないぞ、それ。空振り激しいなぁ。アタック弓、トン、えい、え、あれ、なんかかわいそうな存在になっているな、あの人。え、あれ、何やってるんだ君。
ップアタック攻撃まで1回入れます。恐怖使っちゃえ、ドンドン。さよならすれば、2マス以上離れてしまえばこちらの勝ちです。ちょっと待ってそんなことなかった、そんなことなかったね。じゃあアタック攻撃からの2マス先ね、それ6。はい、当てて避けて6だけ入れて弓入れて、ヒップで終了。 OK、 やった。いまいちこの人の強さは分からなかったな、ふふ。手裏剣、最初の敵一人に攻撃ね。うん、まあ、槍はもうあるし、これにしよう。よしよし、バトルショップ、ベレベル上限解放、行動タイルを捧げる。あ、捧げるか、捧げることで、あ、コイン40枚獲得、回復させてもらいます。レベルごとに最大 HP がプラス2。あ、もらおうか。うん、行動タイルを捧げる、40枚獲得。今手に入れた手裏剣は正直今から成長させていくのも大変なんだよね。弓で十分なところあるし、捧げちゃえ。えい、出た。これも全然使ってないな。2コインは別にいいかな。ちょっと待てよ。あ、なんかドクロで新しくアイテム買える場所を増やせたな今。これはお尻ナイスですね、ほんと。お尻攻撃で、弓槍で、これ何？これ、あー、盾を持たない味方に盾を付与する。先にやってしまえば大丈夫はない。まあいいか。うん、毒もガードされたね。まあまあまあ、意味どうしようかな。近づいて、あー、これ自分にシールドを貼ったね。ほい、なあそういう感じできたね。はい、こう、あー、1個無駄にしましたね。あと毒すぐに終わるんじゃないかな。あ、いや、弓でも先にやっちゃう。よし、はい、はい、えいっ、オッケー。弓、お、近づいて槍して、前後攻撃して、おいおいおい、やっと、オッケー、オッケー、毒、よーし、これは、うん、一旦弓単体、どうしよっかなどうしよっかな、これは。逃げて、逃げて、槍セット、あっ、続いて、じゃあ前後攻撃にしようか。はいはいはい、あー、無理に使っちゃったな。はいはい、避けて、ヒップアタック、弓がいやらしいね。一旦弓倒して、前後攻撃来たよ。
避けて、えへへへ、仲間にやられてやんの。シールドをつけようとしているね。こうやって間違ったね。先にやる。うん。まあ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 。ちょっと弓が。あ、間違った。無駄に。お、せい。うん。弓もちょっと使える。ああ、そうそうそう。弓のね、これを下げたかった。レベルアップです。うん。温泉場。順調ですね。ウェーブ15まである。今回長いなぁ。とりあえず、槍、弓。はい。はい。うん。あ、新しく来ましたね。ほい。やって。ヒップ攻撃。はい。はい。ふんふん。はい。どうかなぁ。あー、入れなかった。はい。ドン。ドン。ドン。食らった！しまった！はい、ヒップアタック。いや、どんどんやってくる。どんどんやってくる。はい。はい。やる。はい。ヒップアタック。やだなぁ。やだなぁ。やだなぁ。ヒップアタック。ひっくり返って。よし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 。槍で、一気にやる。あぁ。ちょい待って。ちょい待って。どうしよう。どうしよう。あぁ、これは食らうのは仕方ない。はい。そい。はい。次は君か。はい。弓。弓攻撃。ヒップアタック。前後攻撃。はい、ほい。はい、近づき。弓。下がって。はい。くぅ、仕方ない。いやあ、ヒップアタック。避けて、近づいて。あ、近づけない。こう、弓。ああ、大変だった。ちょい待って。苦しかった、今の。ああ、早くして、ダメージ量を下げる。どうかなー、早くしてダメージ量を下げる。これかなー。もともとそんなに大量じゃないし、更新。お、衝撃波、衝撃され、攻撃された時、隣接したマスに、敵がいれば衝撃波を放ち。ああ、すべての隣接した敵に。攻撃されたとき、攻撃したときかな、多分。一回やってみる。よし。いや、本当にヒップアタック取ってよかったですよ、これ。素晴らしい。ほら、素晴らしいヒップアタック。はいはい。あれ、衝撃出なかった。あ、まあそっか、隣接した敵にがいなかったからか。はい、ヒップ。やっぱねー。うん。方向転換っていうのが、結構な重荷なので、このゲーム。それがないっていうのは素晴らしい。なかなか。はい、仲間内でやってくださいね。間違った。こう、こうやって。いや、ダメだな。こっちからやろう。トントンで、あのバリアは遠くからやって、
近づいて前後攻撃。おお、最高のところに敵が来てくれた。ほい、はい、オッケー。からの、単純な槍で攻撃して、ちょっと待ってね、あの人近づいてくるでしょ。こうやって前後攻撃、後ろに下がるでしょ。さらに一発やりたい。ありがとう。はいはい、オッケー。次が、ちょっと一旦普通に攻撃しよっかな。はいはいはい、おっと、無駄に食らうな。仕方ない。ところに近づいて攻撃。はいはい、オッケー。弓矢は単純に一回やりたい。いや、あの人やるときに使う。一回盾を、いや、これ毒にしちゃおう、全体。だとされた大違いだけど、翻訳ミスの可能性もありますもんね。ねえ。で、私気づいちゃった。これ使うってことは、間に隙間が一個あるってことは、だから、まず、これが発動することはない。ちょっと失敗しました、これは。これは準備してる間に、もう、毒で倒れるので、弓を準備します。こっちも来ます。と、これを準備します。はい、ほい、はい、やりました。あ、君邪魔ですね。君邪魔なんで攻撃して後ろの人をヒップアタックでやります。食らうけど、うん、はい、さよなら。お、君はこれ、これこれの餌食だ。あ、ちょっと待って、これ使って。はい。あーしゃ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 ーし。ヒップアタックを極める武士道。尻将軍と呼ばれるな、これは。無消費。ターン消費しない、最高。ターン消費しないヒップドロップは最高。あ、でも CD が上がるか。微妙だな、それなら。あ、CD 下がる？最高ね。でもなー、これかなー。はい。楽しい。臆病対象？怖。怖いね。果敢さではなく滑稽な手段で知られている彼は、忠誠心ではなく恐怖心、恐怖心ゆえに将軍に使える。はあ。ここら辺使っちゃえ。毒。滑稽さでは負けないぞ。あら、想定していない動きをした。でもまあ大丈夫。はい。で、何？煙幕？目の前にいる一人目の敵と位置を交換する。なるほど、別にいいかな。うん、そしたらこれが使えるね。イエス。毒当てたい。あれ、なんか突然呼ばれたな、敵が。外して、アタックです。セット、よっこいしょ。いいね、楽しいね。煙幕場所変えられたってなんてことないよ。あ、でも攻撃も食らうんだ、これ。ちょっと、
予想外。最後はやっぱヒップアタックですよ。よしよし、もうヒップアタックのダメージ上げちゃうよ。またよしよし、楽しい。行動タイルを捧げる。あー、それはもう捧げたくないけど、バトルショップに行こう。はい、あ、無期限にスロットをアンロック。うん、ショップの、あ、おか、あ、回復か。よしよし、同士打ち2つ、そんなこともあるな。セールでポーション買っとこ。行こう、行こうねー。まずいまずい、順調なもので、今日2個しかゲーム紹介できてないや。まだ順調。これはなんだ、影の突撃兵、戦闘技術が高い兵士、戦士、間合いを一気に詰め、相手に致命的な一撃を与える。攻撃編成に行動タイルを組み込むことで即座に攻撃をする。やだな。間合い詰めてくるんだな。食らっちゃった、しまった、何も考えてなかった。毒で勝手に倒れるね。あー、動いてから倒れたか。しまった、やばい、やばいぞー、これはやばいぞー。で、前後攻撃してヒップアタックです。はいはいはい、よし、ヒップアタックが強くなってる。よしよし、うん、弓一発でやって、そうだなぁ、近づいてくるだろうから、そのタイミングを見計らって、でも来ちゃうんだよね。あ、そっかそっか、反対側に場所交代、最近使ってなかったな。近づき、これのこれで、はいはいはい、毒、はい、やる、ふむ、こういってこういって、あー、来ちゃうか、来ちゃうか。じゃあ行きます。はい、来ちゃうか。ダメだー、食らっちゃう、痛い。回復取って、よし、辛くなってきたねー。はいはいはい、よし、はいはい、避けて、使って、外して、ヒップドロップ準備して、おっし、オッケーオッケー、これで、はい、ドン、アタック、前後攻撃、毒、前後攻撃、毒当てて、あの人多分いなくなるから、こうやって後ろに行く。よしよしよし、で弓を撃つ。これは食らうのは仕方ない。回復、いやー、最近、うわー、食らうの仕方ない状態になってるなー、よくない。攻撃、あの人なんとか一撃でやってしまいたいな。後ろ向くっていうこれが欲しいな。あの人を先にやる。はい、あれあれあれ、予定と違った、そんな嘘だ。あー、そっか、懐に入るやつ無理だったなー。やばー、これはまずい。はっ、次いなくなるから、入れるだけ入れて、避けて撃つ、近づく、逃げる、
これやって、これやって、こう、こう、なんか来る。避ける。はい。はい。はい。同士打ちさせる。回復する。うん。辛くなってきた。順調じゃなくなってきた。もし衝撃波、衝撃波、ちょっと待ってよ、衝撃波、あー辛い。あ、こんにちは、滑稽の秀吉。秀吉、滑稽に秀吉をつけるか。かの者はもともと取るに足りない一兵士であり、その見事な戦術によって脚光を浴びた彼はとうとう一大名となった。しかし彼はその二つ名に反して非常に騙されやすく、よく簡単な口や、欺きに引っかかる。機敏か、氷属性無効。氷は持ってないから OK。毒。何それ。最も遠いマスまで突撃する。で、攻撃してくるわけなんだな。よしよし。爆弾？前のマスに爆弾を一つ置く。爆弾は2ターン後に爆発し、このマスと隣接したマスに入れて敵にダメージを与える。うん。てんてんてん。あ、この人もヒップドロップの使い手だ。ヒップアタックの使い手出たな。こっち向いてやってくるわけだ。うん、まあ、ヒップアタックは甘んじて受け入れるしかないな。よしよし、爆弾は置けずに終了。毒当てたいな。毒をシンプルに当てる。それ何？マス上に自分の位置を反映する。ん？あ、共造ってことはここにいたらここに行くってことだな、きっと。ドロップ。じゃあ私もドロップしちゃうよ。えへ。えい、ドロップはこちらの方がうまいぞ、きっと。あ、それやってくる？逃げる。逃げる。うん、ふん。あれー？あれー？そんなんで、ヒップアタックの使い手なんて言ってるんですか？何それ、それ何？対称性の原点。真ん中のマスに転移し、このマスにいる敵が存在している場合、一応、はい、トントントン。へへ。これはね、先に真ん中行くでしょ。あー、食らうなー。いや、こういったら大丈夫。よし、オッケー。これやって、これやって、これ。ヒップアタックの戦いだなぁ。毒当てちゃう。もう終わりだな、これは。あ、違う、敵だよ、それ。おい、さよなら。あ、さよなら。はい、へへ。一番のお尻はこちらだな。あ、水が水が気管支の方に来ました。ちり相撲に勝ったぞ、やったな。知りたい、知り、いやー、お尻パワー勝ちですよ、こちらの方が。連続で敵を倒した際、必殺技の行動タイルの CD を。必殺技の行動タイルってよく知らないんだよね。
必殺技は持ってないだろうな。うん、あ、回復アイテムくれるんだ。いただこう。よし、じゃあこのまま行くしかないね。必殺技なんて持ってないよね。行こう。お、将軍様だ。あ、まだ将軍の城に来ただけか。まずは敵を倒さねばな。一旦この二人を倒して、ほい、あー、そうなっちゃう。はいはい、あ、嘘だ嘘だ、後ろに逃げられないか。2ダメージ食らっちゃう、痛い。あ、これはこうやって倒す、とりあえず。はい、近づき、近づく。あ、逃げられない。あー、なんか調子悪いな、調子悪いな、いかんな。いやー、あと1ステージなのに、多分。えい、倒して、はい。うわ、お尻で行くしかない。はい、あー、突っ込んでくるか。それはもう仕方ないので、はい、あー、これできない、後ろに下がるな。槍を準備し、近づき、攻撃して、あちゃー、ちょっと待って、こうやって、こうやって、これでいきます。せい、せい、あい、倒して。君、やってしまいたい。お、お、ねえ、ぶつかりに行けばいいさ。で、これを使って、弓を使う。はい、よいしょ。回復アイテムがあるよ。うん、これ使って回復して、あの人はタックルをかましてくるよ。ほい、はい、開けて、近づいて、あ、まだ来るか、秋に。ほい、避けて、わあ、どんどん近づいてくる。いやー、うーん、近づいて見えて、近づいて弓打って、うーん、後ろと交代はできない。凍結、いや、し、いや、凍結させるかな、一回で、近づいて、はい、毒、はい、連続攻撃、はい、ヒップアタックしよっかな。で、弓とかなんとかやっちゃって、はいはい、お、あー、衝撃波初めて発生した。はい、避けて、こうやって、こうやって、はいはい、もういまいち、いまいち分かんなくなってるよ、私は。分からんです。あ、はい、弓とかやっちゃってるけど、こうやって弓でやって、はいはい、うん、そうですよね。ふー、二重に攻撃されちゃう。
やだー、あー、うわー、痛い。あ、はい、ありがとう。ピップ。ピップ。無駄に使った。近づいて、援護攻撃して、弓もする。はい、近づいて援護攻撃して、あ、そっかそっかそっか、衝撃波素晴らしいね。これは弓はまだ準備できていなくって、後ろに下がり、それをやってくるんだよな。いや、どうしようもないなぁ。どうしようもないなぁ。場所交代もできないし、これの準備をしよう。痛いー！いずるい！あ。よし。いやぁ、辛いなぁ。あ、間違ったなんてこと、力4になっちゃったー。行動耐える？レベル上限？ここ全部お金使うべきだよね。レベル上限はアタックか、いや、これでいこうかな。あ、でもそれでレベル上限最後に上げたって意味ないじゃん。将軍様ー、まずい。かの者は呪いである、対価を厭わず切り捨てろ。切り捨てるかな。機敏、氷属性無効。これは？うん、補助のやつね。近づき、前後攻撃する。はい、それやってくる。難しいぞー。大事なところです。やって、毒は与えられる。それ何？アッパー？最も遠い距離まで飛ばす。あ、違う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 。そうきたかー。そうきたかー。食らうしかない。痛いー。衝撃波が効くぞ、これ。衝撃波が効くところだぞ。冷却剤を使い、冷却剤、これプー攻撃繰り返してトン。あ、やばー、やっちゃった。しまったー、失敗です。あー、岩尾くんの助けは来なかった。残念ながらクリアならず。うん、悔しいな。将軍倒したかったね。で、新しいタイルがアンロックされます。突撃、はい、アンロック。全部アンロックしちゃっていいのかな。一旦はね、幅を、うん、プレイの幅を広げたいよね、とりあえずは。うん、はい。あ、攻撃か、後ろ攻撃できるんだな。はい、ふぅ、なかなか面白いでしょう。うん、うーん、負けましたー。
お尻アタックうまくいかず終了です。楽しかったね、楽しかったね、残念。しかしお疲れ様でした。うん、やれるだけのことはやりました。秀吉に勝ったのにな岩尾くんや秀吉さんには応援されなかったです、残念ながら。いやー、暑い暑い、かくづけさんが真っ先にカートに入れてたお尻対決お尻対決じゃないです、やい。今回はね、完全にお尻対決でしたけど、いやー、はい、いつか極めます、尻に敷いてみせます。よし、楽しかったー。